お邪魔しているよ。赤鬼はカゴの中だ。急げ。切り捨ててくれ。殿、どっかを逃げよう。参れ。持つもりで来たのであろう。貴様が隠し刀か。切る。学べ。武士を好きにするがいい。何度も何度も天下との縁にここで取り切る。隠し刀覚悟せい。よろしく。隠し刀に切るとは心に決めた方一人守れぬか。こっちは手が離せ。お前に負けてるでよ。決めるんじゃ。もうよい。切れ。大丈夫か。
までだ。みんな引け、引くんだ。井伊直輔の暗殺に失敗した倒幕派の志士らと幕府との対立は決定的なものとなった。生き延びた井伊直輔は幕政に混乱を招いたとして失脚、表舞台から姿を消した。共に彦根へ帰るか。そろそろうちの店も危ないと思いましてね。どうで、おお、あ、ノルドの者は見たのか。
だと。目を覚めろ。やつらを片付けろ。今は隠居の身だが構わんだろう。青鬼が暇つぶしに畜生を退治しても、気が向けばいつか詳しく話してやる。一言、前には言いたいことがあってな。いい大老のお命を奪わなかったこと感謝する。表舞台を追われ死角の狂人に倒れはした。だがあの方の最後はきっと、礼は確かに言った。それでお前は江戸で何をしている？なるほど、あの方の守ろうとしたこの国のためにはなるか。どうだ、手を貸してやってもよいぞ。尺だがな。皮肉か。まあ違いはないか。私の居場所は適当に見繕っておく。気が向いたら探すがいい。ではさらばだ。終わりましたか。どこちらへ。いやーすごい。ええ、おう、疲れたろ。ごめん、お邪魔してたよ。
ついてこい。修練だろうが、手加減しねえぞ。そこ。やるじゃねえか。おう、肩慣らしているか。剣を交えよ。修練の成果を見せるのだ。今日は勝たせてもらうぞ。うむ、よかろう。次はわしが相手だ。二人でかかってくるがいい。Thank you.
石刀は二人で一対、その力を見せてみよう。少しは使えるようになったな。ここまでだ。お前たちに新たな任務は今、そして、うむ、我らはこれは黒船よし。こっちだ。
この国が広がる。長い後悔を果てる。私は誰も成し得なかった。来るぞ、倒せ。誰の差し金だ。私を切れば貴様らは終わりだぞ。ここまで来て倒れるわけにはいかん。やめろ、やめろ、とどめを。早く働けば困るのだな。少しは使えるよ。刀が片割れを犠牲にしてでも任務を果たすと聞く。どちらが無様に逃げる。ちゃんと掃除はしている？